どうも皆さん、こんにちは、アムホール。デッキから早すぎた埋葬サーチするよ。リュウです。さあ、今日はですね、炎残機マグマさん、まあ、残機ですね。残機デッキやっていきたいと思います。かっこいいんですよ。残機、イラストが。もうザ・ガンダムみたいな見た目してるんですよね。かっこよくないですか？残機。マグマさんめっちゃかっこいいですよ、俺。で、ちなみに、シンクロチューナーっていうね、モンスターなんですけども、汎用なんですよ、これ。チューナープラスチューナー以外のモンスター、1体以上。一応、残機カードも、追加されてるんですけども、デュエルリンクスに。あのね、別に使わなくても出せるんだよな。っていうか、使わない方がね、簡単なんだよな。その1枚初動で8シンクロができるやついるじゃん、ここに。だこっちでやる方が早いから。だから、まあ、これ、今日主役なんですけど、これで出します。全然残機関係ないけど。で、残機、炎残機マグマさんの効果はですね、結構面白い効果を持っていて、このカードが戦闘でモンスターを破壊したとき、相手のフィールドのカードを2枚まで対象としてそのカードを破壊する。だから、ダメージ的に、破壊できますカードを、相手のモンスターを破壊すればね、ちょっとやっぱ難しいんですよね。戦闘破壊をしないといけない。で、一応8シンクロではあるんだけど、2500しかないから、まあ、打点が低いと。だからなんか、サポートをしてあげないといけないっていうのはありますね。で、このカードが戦闘か効果で破壊されると、デッキから残機魔法トラップを持ってこれるってことで、結構ね、残機の魔法トラップいっぱいあるんだけども、まあ、強いなって思ったのは、まずこれですね。コンティニュー、残機方程式。墓地の残機を特殊召喚して、特殊召喚したモンスターが打点1000アップする。だから、マグマを蘇生すると3500になれるし、こいつやられてすぐ蘇生、持ってきてすぐ蘇生できるんで、相性がいいと。だからコンティニューができるんで、これ強いですね。で、これ、あと、残機機能砲。これ残機じゃねえわ、自分のフィールドのサイバーストックモンスターの打点が500アップする。残機ってサイバーストックなんで、まあ、要はこれ発動したら500上がって3000になるよっていうことですね。で、自分のフィールドに残機がいると、これを墓地に送ることによって、相手のフィールドのカードを何でも破壊できるよっていうことで、これでまあこれも持ってこれるしもちろん。で、発動しといて、先行これ立てとけば一妨害が構えられるんで、まあまあ結構強いかなっていう感じですね。打点も上がるしね。で、後のギミック、まあ何でもよかったんだけど、まあ、やっぱシンクロ阻止、されちゃうと魔法トラップで困るんです。そこをまあなんとか防ぐ用の清掃プラス、これは打点補助もできるんで、こいつの戦闘破壊がしやすくなったりするかなと思って入れてます。で、まあ、決断とかもここ何でもいいかなと思ったんだけど、なんか他のアタッカー枠だったら何でもいいかなと思うんだけど、なんか俺このギミック好きなんですよ。芽吹くとトランペッタのギミックすげえ好きで、で、苦渋の決断とこれと、あと6シンクロモンスターを入れてますね。で、これがあると相性がいいのはイージーチューニングで、イージーチューニングで、その残機の打点1900かけることもできるから、まあ、この辺相性いいんじゃないかなと思って入れてますね。はい。で、あとは、相手の動きを抑制するための、デモンジエンっていう感じですね。ウィッチクラフトとか、まあ、辛いすぎるから、勝てないんですよね。だから、まあ、デモンズチェーンとか入れとかないと、なんか、なんとかしないといけないかな、みたいな感じですね。まあ、ここ、インガー切断とかでもいいかなと思うんですけども、まあ、この辺は、まあ、自由枠っていう感じですね。はい。早速、まあ、ちょっと残機要素があまりにも少ない残機デッキではあるんだけども、多分リンクスだったらこれするしかないんだよね。なんでかっていうと、残機モンスターってエクストラモンスターゾーンとか、エクシーズモンスターに関連する効果とか持ってるんだって。OCG だと。で、エクストラモンスターゾーンそもそもリンクスに存在しないんだよ。はい。そういうこと。デュエル。スタンバイ。さあ、お相手の方、石髄したる選手よろしくお願いします。デュエル3倍。あ、反動いいね。先行欲しかったなっていう、ヒーローか、OK?インクルースしてて、ファリス OK。で、ファリス効果。はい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 。OK。で、インクリース。お、インクリース2体いってんのいいな。多分さすがにデッキの中にインクリース2枚入ってねえから、次のターン、ファリス飛んでくることはねえってことだな。多分ほとんど。まあいいだろう。で、インクリースの効果を使うんでしょうか。はいはい、なるほど。早くシャドウミスト欲しいですよね。シャドウミストと、オニスティ。あの二つがね、あれば、ヒーロー、相当強くなるんでね。環境トップまで行くんじゃないでしょうか、また。ヒーローはいくらでも強化あるんで、まだまだポテンシャル秘めてますんでね。まだリンクスなんてヒーローの、そうだろうな、5分の1ぐらいしか、実力発揮できてないんで。まだまだ無限の強化が待っております、ヒーローには。さあ、3体、あ、これいきなり、あれはやめて。いきなりブルーディーっていう最強の場面だけやめてね。その初手ブルーディーみたいな。さすがにね。オッケー。で、ドラは、何も光らない。なるほど。
何も光らない。リフレクター召喚は、リフレクター召喚は何も光らない。なるほど、コズミックサイクロンかなんかな。とりあえずなんかちょっと一回展開だけはできそうなんで、バスターベイストをウォッチに送ってバスターモードをデッキから手札に加えていく。そしてサイキックリフレクターの効果を発動。手札のバスターモードを相手に見せつけることによって、ウォッチのバスターモードと名前が記されたモンスターを一体特殊召喚できる。さあバスタービーストをレベルを3つ上げて特殊召喚。もちろん俺が出すのはレベル7バスタービーストにレベル1サイキックリフレクターをチューニング、シンクロ召喚。殴ったね、親父にも豚だとないのに。ガンダムをシンクロ召喚。カードを1枚セット。あー、コズミックサイクロンだね。あれはコズミックサイクロンやから、槍ちょっと悩んだふりして槍セットして、でバトルフェーズ入る。でこれぶん殴っていく。残機マグマの効果発動して、戦闘で相手モンスターを破壊すると相手のフィールドのカードを2枚選択して破壊できちゃう。強すぎー強すぎー。単種量強い。これ最強に強いんだよなこの効果。ダメ捨てなんてね、コズミックサイクロンとかも発動できないし、これ戦闘破壊できさえすれば最強ですから。ファリス来た。ファリス。はは、なるほど。でももうさすがにこれインクリス入ってないんじゃね？インクリスさすがに入ってないです。あははははは。草生えるんご。これ一回キノコを打っといておいた。発動だけしといて、で、500アップしてる。あ、マスクチェンジなんかあんのかな？マスクチェンジかなんかはありそうですね。マスクしたところでまあ槍打つんで、まあ関係なくて、マスクは槍で止めちゃうからマスクチェンジができないし、マスクチェンジされたやつ機能砲で破壊するから、もうこれ積みましたね。これは完全に勝った。第3部完完全に勝った。おーちゃー、残機つえー。さあお相手の方、クロウホウガン選手、デュエル3倍なんだろうな、レベル系だから、まあ修羅の湯かなんかですかね多分。ドローカード1枚伏せ、修羅の湯じゃないかな。とりあえずちょっと脳死残機するからよ、俺脳死残機するからリフレクターがあったらもうこれなんか破壊しろとか戻せとかそういう意見あるかもしれないですけど、僕ね絶対残機出すって決めてるんで、サイキックリフレクターの効果を発動。バスターモードを相手に見せつけてバスタービーストを特殊召喚。レベルはもちろん3つ上げるぜ。そしてレベル7バスタービーストなんだこれ、カオス、なんだっけ、カオスハンターな、カオスハンターかなんか1枚手段あるんじゃないかな。多分もう1回光るでしょ、これってことは。これもう1回光っていく。あー、カオスハンター手段にありますね、これ多分。多分カオスハンター。この光り方は、もうそんぐらいしかないんでね、リンクス。リンクスの最後の砂時計ってもどうなんかな。うわ、めんどくせえ、超めんどくせえカード入ってる。これ砂時計っていうシステムもどうなんかなっていうとこありません？なんか、伏せ分かっちゃうっていう。伏せ分かんないのが遊戯王やからさ。でもそしたら攻撃反応ゲームが強すぎるとかそういう話もあるけど、伏せわかんないのが遊戯王なのに、なんかその砂時計で伏せ読んでなんか相手のその伏せカード丸見えっていうのはどうなのかっていう、内でちょっと強いっていうのはありますよね。どう思いますか皆さんは。俺は砂時計なくてもいいと思ってる。アペライオでぶん殴っていく。ちょ、何の話してるか分かんなかったすいません。でマグマで機能砲を持ってきていく、機能砲をしていく。やっぱこれ破壊されてももう一回戻ってこれるのは強いんですよ。エンジェルトラペッター召喚してダークバージャーの効果を発動。墓地のダークバージャーは特殊召喚される。さあ何か撃て、何か撃て、撃てないとお前の連鎖除外バカめ。禁じられた清掃の効果を発動。俺のダークバージャーはてめえのトラップカードでは除外されない。カオスハンターなるほどな。カオスハンターは1回出していく。カオスハンター捨てながらカオスハンター来た。除外ギミック入ってないんでこのデッキあんまり意味ないんですけどね。何にも刺さんない、あっちのデッキに何にも刺さんないモンスターばっかり入ってた、ごめんなさい。溶血界の竜ブリューダック召喚してブリューダック効果発動。バスターモード、トランペッター、戻し帰れ。そしてコンティニュー残機コンティニュー。はあ、カードを1枚セット。バトルフェイズコンティニュー強すぎる。これ何のさ
そのなんかデメリット効果もなくコンティニー、これ強すぎん。これ対戦ありがとうございました。さあお相手の方、天井院騎乗院アスカキララ選手、よろしくお願いします。ゆる3倍騎乗院アスカキララ選手ないですか。強いですね、反動反動強いですね。サイキックリフレクター通ります。サイキックリフレクター通りますか。これ通してほしいな。なんか通るな通るな。バスタービースト効果使っていく。天罰かなんだこれ、なんだろうこれ、天罰かなんかですかね。なんかちょっと天罰臭いチェーンがありましたね。天罰か、ちょ天罰めんどくさいな。天性の予言やばい。あー戻さないで戻さないでよ、戻さないでよ。魂の400ダイレクト、ちょ戻すのやめろよ。きついきついきつい、やばいやばいことが起きた、やばいことが起きたぞ。コスメ使いかも強い、これやばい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 。ちょっと俺墓地にいないとシンクロできないんだって。おい、なんかシンクロいてほしいもんさ。2体とも戻されたぞ、これやばいぞ。儀式の使い手やばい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 。3枚でしょ、ダッキーに、今ダッキーにはいいか、ダッキーにはしゃあない、ダッキーにはしゃあない、もう高等儀式はしゃあない、ダッキーにはもうしゃあない。2700受けて、でもこれ何引いたらいいんだ。墓地コストないと俺シンクロ消化できないぞ。で次もしサイキックリフレクター引いて、リフレクターを引いてバスタービースト、誰やねんランドロンとか、お前誰やねん。2000打点高いな、お前2000打点高いな、お前アックスレイダーに謝れ、アックスレイダーパイセンに謝れ。ちょっとこれはしょうがない。リフレクター引いてもバスタービーストを墓地に送る手段がないぞ。大丈夫か、ランドロン除外、なんでどういうことこれ、何が起きてるちょっと待って、これ今何が起きてるの、誰やねんマジで、全員誰やねん。